日に当たるだけでも疲れるって聞いたから、うん、室内で本を読む、うん、学者みたいなマジですごい勢いで本を読んでるから今 ACL 行く前ぐらいからなんかできるようになって、ほんまにちょくちょく1年に1冊読むか読まんかぐらいの2ヶ月で20冊ぐらい、2ヶ月で20冊でなかなかいやすごいと思う。推理小説推理小説じゃないと最初は入ってこへんくて、こうワクワクするもんじゃないと、はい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 、一番最初の思わない時間帯あるやん、はいはい、どうなんね、うんうん、最後その伏線をバーって回収していくた、うんね、から最後のためにここ今頑張らなあかんと 思えたら読めて、なるほど。でそう今はそういう推理小説とかじゃないやつもちょっと読めてきて、それこそ睡眠どうやったらいい睡眠取れるかっていうやつも読むし、食事のなんていう栄養学の本も読むし、うんうんうん、ちょっとなんか自分の自分にこうなんていうのインプットすると自分にこうちゃんと返ってくるようなものを選んで読めてるかな、まあ、少しでも早く回復できるように、あチームではアイスバスとかって言ってすごい氷入れた冷たいお風呂入って、うん、体もケアしたり、まあ、食事面でいい栄養をとったり睡眠とったり、そんな感じです。一刻も家に早く帰ったといっぱい寝る、めっちゃ寝てると思う昼寝もして夜も寝て10時間ぐらい寝てんじゃん。そんなに寝てる時は、ね、もう帰ってきたらすぐは前日移動とかなってるんで、子供がまたおらんやんってなってるからで、テレビ電話イコール家に帰ってこないっていうのを理解してるっぽくて、うん、子供と目いっぱい遊ぶ、まあ、時々しんどいけどあの二ブレンみたいになるからまあこの前の徳島もあったけど、僕のミスでこう負けた時とかは本当に自分自身イラついて悔しいし、サッカー人生でこうミスっていうのはあるけど、負けに直結したってなればなおさら腹立つんで、僕も人間なんで次俺がチームを助けるって思うけど、その前にやっぱ子供が無邪気に接してくれると、うん、僕が遊んでるようで遊ばれてるんだからやっぱ嬉しいですよ、子供の顔見るっていうのはもちろん嫁もそうですけど、家族の存在っていうのは本当にありがたいなと。気持ちじゃないですか、おーメンタルじゃないですかっていうのは嘘でいや本当しっかり栄養とってしっかり休むことだと思います。逆にできるだけアクティブに動くこと、子供のサッカーとか、あー疲れたから行かへんじゃなくて逆に疲れ取れたりする。電線、俺今結構終わって電車終わったら30分ぐらいリングしてるんですけど、うんうんうん、するタイミングが結構難しいし、試合が続きすぎるとなんか体も、まあ、暑いし、うん、それルーティーンみたいな感じで取られてるんですけど、はいはいはい、電線だとなんかやることがいいことじゃないからです。あ、やりすぎ休めることも確かに。そのあれが結構難しい。なるほど。多分毎日、トレーニング、そして筋トレ、アイスバス、その後家夜バゲット温かい。多分毎日。オッケー、オブリガード、ありがとう。